はい、皆さんこんにちは。いつもご覧いただきありがとうございます。鈴木です。今回の映像はちょっと、東洋思想は東洋思想で、僕は上げ続けたいと思いますし、これはこれでね、すごく価値があるかなと思ってるんですね。その古くから伝えられてきた哲学思想っていうものを、強靭な思想ですね、今学ぶで普遍性があるものを具体的なケーススタディとして学ぶということはすごく価値があると思うんです。で、想像力も湧きますね。ですので意味があるんじゃないかなと僕は思うんですね。で、情報機関のそのご紹介とか、ちょっと難しい先端の分野の話もしてたんですけど、今日はこういうね、ちょっと優しい語り口でと言いますか、直前にね、ブドウとか、オレンジあたりのフルーツを、ね、完食するといいですよみたいな、非常に、主観も入ってますけど、別に思いつきではないんですけどね、あれは。ああいう、ちょっとした映像も上げて、で、もうちょっとね、柔らかい話も入れたいかなというふうに思ったんですよ。で、皆さん、よろしければですね、社会人向けの僕の個人のチャンネルの方はですね、より内容をかなり細かく深く切り込んだ内容について説明をしたり、あるいは社会人向けなのでビジネスに近い話題とかですね、マーケットの情報とかね、金融市場の動向の話とかも上げているので、よろしければね、ぜひそちらもフォローしていただけると嬉しいなというふうに思うんですが、こちらはですね、やっぱり優しくね、分かりやすいって優しいって違うんですけど、その頭の中に染み込んでいき、誰でもって言ったら失礼ですけども、誰が聞いても分かりやすい内容をちょっとお伝えしたいなというふうに思ったんですよね。で、今回お伝えしたいなと思ったのはミラーニューロンです。こういう本があるんですよね。僕これ読んだのだいぶ前なんですけどね。で、ミラーニューロンって言葉を聞いたことがある方どれくらいいるかわかんないですけども、そのニューロンってついてるので、それはすぐわかると思うんですけどね、神経科学分野の話です。あれ、その細胞です。ミラーニューロン細胞と呼ばれるものがあるんですね。で、著者はですね、マルコ・イアコ・ボーニです。で、イタリア出身の神経科学者です。で、イタリアって、ピンとこない方もいらっしゃるかもしれませんが、実はその猿を使ったミラーニューロン実験では先端を走っているようですね。で、このマルコ・イアコ・ボーニは UCLA、カリフォルニア大学ロサンゼルス校、名前聞いたことあると思いますね。優秀な子が集まる学校の一つです。で、そこの、メディカルスクール、医療大学院、医科大学院、日本では医学部といって学部でありますけども、アメリカではですね、学部にやらせるようなもんじゃないということで、大学院扱いになってます。職業訓練校なんですね。で、そのメディカルスクールの精神医学行動科学の教授です。で、というわけでちゃんとした本ですよってことはちょっとね、ご紹介しつつ、こちらのチャンネルではですね、このミラーニューロンとか、あと今ね、そういう言葉を使う人もなくなってきたのか、あれ、僕が学生と関わることがぐっと少なくなって、僕が見てないだけなのか分かんないですけど、ただ使う子は少なくなったかなと思うんですが、コミュ障っていう言葉がありますね。で、そういう身近な話題から神経科学に接続して、なるべくその関心を持っていただけるようにとか、あるいは可能性がある分野ですか、別に神経科学絶対勉強してくださいってことを言いたいわけじゃないんですよ、もちろん。ですが、何しようかな、これからの時代、このコロナのショックも含めて何がいいんだろうとか、あるいは日本全体は高齢化で、これから仕事も得るのもなかなか大変そうだなと、いろいろ考える学生いると思うんですよ。で、その中で神経科学と、もう一つ宇宙開発があるんですけども、非常に産業自体がこれからぐんぐん大きくなっていくことが予想される素晴らしい分野の一つなので、ぜひ興味持っていただけたら嬉しいなと、僕も勉強してるんですけど、そういう気持ちで、ちょっとしばらくシリーズ化して、続けていきたいなというふうに思うんです。で、今日はこのミラーニューロンの発見という、名前が難しいんだよな、マルコ・イアコ・ボーニの、著作から冒頭の、ね、お話をしたいと思います。で、前置きだいぶ長くなりましたが、
まあ、ミラーニューロンってまず言葉聞いたことおありの学生どのくらいいらっしゃいますかね。で、簡単に言うとですね、例えば、そうだな、まあ自分が、じゃあまあ僕はね、僕はオレンジ大好きなんですよ。でオレンジをもう習慣として食べてるので、食べたらどういう味がする、美味しさがあるっていうのはもう想像できるわけですよね。で、自分がオレンジを食べて、あ、美味しいっていうふうに感じる、そういう感覚を持つのと、実際に食べた時と、あるいはと、あと目の前でですね、あれ別に目の前じゃなくてもいいんですけど、テレビの中でそのオレンジを美味しそうに食べてる人がいるとしますね。でその時に、あ、美味しそうだなって感じることとっていうのは、実は頭の中で全く同じ処理がなされているということが分かってるんですね。でその、同じ感覚を持つに至る、同じ処理をしているその起点となる、神経細胞がこのミラーニューロンというものであって、で人間の場合は運動前夜、つまり、まあまあ、あんまり損傷しないところにあったりするんですけども、運動っていう言葉がついている通り、その体を動かす、その手先で、何かを、機能その行為をしたりとか、まあ、物を掴んだりとかね、触れたりとか、そういう時に発火する、そういった行為と連動して、まあ、発火する、つまり、電気が流れる神経細胞として知られているんですね。でこれが面白いのは、まあ、今言った通り、そのあ、そうなんだって思われたと思うんですよ。あ、自分でオレンジを食べる、まあ、別に何でもいいんですよ。食べるっていうことでも、その匂い嗅ぐとか聞くとか、そういうことでもいいんですよ。でもまあ食べるが一番分かりやすいと思ったからね、食べるって出したんですが、自分が食べるのとその美味しそうに誰か食べてるのとっていうのは全く同じ感覚が頭の中を催せる。でこれが何をまず意味するかっていうことを想像してみてください。で、皆さんそのまあ、多分こうだろうなって思ってらっしゃると思うんですが、これがその逆に言うとね、今美味しいっていうポジティブな感情をお伝えしたじゃないですか。でもその例えば膝をすりむいて痛いなって思う感覚で、そこで誰かが目の前でまあ、コンクリートの ところで、転んでしまうと、その時に膝から血が出てて、あ、痛そうだなって感じる、その負のその感覚っていうところ、ネガティブというか、まあ、痛みの感覚なんかも全く同じことが起きるんですよね。で今の話から分かる通り、これってミラーニューロンっていうのは実はその人間の共感する力、共感する能力っていうところに大いに影響を与えているということが知られているんですよね。で、参考までにこの共感する力っていうのを全く欠如している、先天的に欠如しちゃっているのがいわゆるサイコパスです。で、まあ、人の痛みがわからないってやつですね。で、なのでサイコパスの場合はこの運動前夜、脳の中の運動前夜っていうがに血管があるっていうことなんです。でそれは基本的に一生治らないっていう、そういうものなんですよね。まあそれを置いといて、で実はその共感っていうものにミラーニューロン、あるいはそのミラーニューロンが存在する、運動前夜という脳の部位が、でしかもそれは体の行為を司る部分に、まあ、そのが元となっている、そういう感覚を持つ上で その基盤となっている、起点となっているということが分かるわけです。でここでまたもう一つちょっと考えてほしいんですよね。でどういうことかっていうと、共感するっていうのは、まあ、どうかな、僕が小さい頃とか中学生高校生ぐらいでも思ってたと思うんですけど、なんかすごく内面的な精神的な、あるいはもうちょっと高尚な感覚を持つ、概念というか、そういうところはあったと思うんですよね。まあ近いものとして思いやりとかありますから、まあその内面の思索っていうところから湧き出るものっていうふうにイメージしている、していたのか、僕の場合はそうだったんですけども、皆さんいかがですかね。共感といって、どういうイメージありますかね。少なくともその今言った、まあ、もうほとんど答えに近いことを言いますけども、
今言ったそのミラーニューロンの働き、共感というものの起点になるすごく大きな機能を果たす神経細胞、あるいはその脳の部位っていうのは、その体が動かす行為とかその動作っていうものと密接な運動あの連そのつながりがあるというか、それ自体を司っている分野でもあるんですよ。で、そこでミラーニューロンっていうものが確認されたっていうことがすごく重要で、でもっと言うとですね、例えばこの、マルコ・イアコボーニのが言及している、またこの人が研究した結果ではないんですけども、誰だったっけな、名前をちょっと忘れちゃったんですけども、猿の研究ですね、まあ多分リゾラッティっていう方だと思うんですね。猿の研究でそのイタリア大学ですねやった時に、その同じように何かしら共感するっていうことが認められた時でも、その同じ例えば同じ手をですね、同じ手をまあなんだろうな、まあ、コップを持つときにですね、コップを持つときに2本指で持って飲む、まあ、例えばその小さい、ね、ティーカップなんかは2本指の飲んだりするじゃないですか、人間も。で、その2本指で何か物を掴んで、まあそのまあ、なんだろうな、猿だったらお水でもいいのかなっていうものを飲んだときに、その映像を見たときに発火するミラーニューロンの部位と、その運動前夜のその確か F4 かな、 F4 やっていうところが、ね、やって野原のって書くんですけど、 F4 やに対して、その 手全体で手のひら全体でわしづかみするような感じで飲んでいるっていうか場合だと、その同じ運動前夜でも F5 の部位で神経細胞発火しているっていうことが確認されたんだそうです。つまりその人間のすごくざっくりとしたイメージ観念で言うと、いや同じ水だから何飲んでも共感する、まあその例えば喉を渇いていてね、でそれで、あ水おいしいな、飲みたいなと思っている時に、そのおいしそうに冷たいな、まあそろそろ夏がちょっと暑くなってきますけどね、夏が近づいてきますけど、その時にまあ例えばコカ・コーラとか、まあ、お水のそのポカリスエットとか飲むシーンとか見た時に、あおいしそうって感じるわけですよね。その時にこうやってゴクって飲むのか、それともティーカップでこうやって飲むのかっていうので、その発火している脳の運動前夜の部位、その神経細胞の部位が違うっていうことなんですよ。これはなかなか興味深いことかなというふうに思うわけですね。まあもちろん最終的には、あ美味しそうだなっていう感情を催すとか、あ飲みたいっていうふうに思うのは同じなわけですけど、少なくとも最初一番その共感するところために必要な大事な部位であるミラーニューロンが発火する、その発火するミラーニューロンは違うっていうことなんです。でここから分かることは、その実は共感っていうのは極めて身体的な行為ってことなんです。なので若い子供の頃の中学生高校生頃、まあ小学生でもそうだと思います、なんとなくあすごく共感とか、まあ、思いやりちょっと違うかもしれませんけど、まあ、とりあえず置いときましょう。でもほぼ極めて近いんですけど、共感するって、ああそのすごく精神的なものなんだなっていうふうに僕は少なくとも思ってたんですけど、実はそうじゃない。なのでその自分がまず何かをするっていうことが、あの行為を通じてその行為をする、まあ、その例えば何をするにしろ共感するにしろ、まあまあ、考えてみれば当たり前なんですけどね、その自分がいろんなものを食べたり見たり聞いたりするっていう経験がないと共感しようがないっていうところがあるわけですよね。でやはりその自分が行為をするっていうことが共感の起点になっているっていうことがのこの何よりの証拠なわけですよ。ということで、その昔からね、その小児発達の小児発達医がよく言うのは、あるいはその子育てのところでよく言うのは、小さい頃はもうまんべんなくいろんなことをさせなさい子供たちにとか言われたりするんですよ。自分は運動が苦手だから運動しないとか、そういうことじゃないです。苦手でも何でもやればいいんですよ最初。でその中で、まあ、多少の不得意不得意ありますよ。でもはなから観念で、いや私苦手だからやらないっていうふうに早い段階からやってしまうと、今言ったの話で分かると思うんですが、共感するきっかけをもう完全に失っちゃうっていうことなんですよね。あるいはその後からつけていくことはまあできるのかもしれない、まあ、できるとは思うんですけど、その発達するのは遅くなるでしょうし、で、
まあ、だからこ そ, そのいわゆる何でもできるタイプっていたりするじゃないですか。勉強もできるしスポーツもできるみたいな。でまあなんか体も引き締まっていてスタイルもいいしかっこいいな、あの美人さんだなとか、そういうタイプもいたりするわけですよね。でまあそういう人たち、例えばですよ、まあ、今すごくざっくりとした例で申し上げましたけど、自分で何かをその何でもやってみる、やってみて体感する。でそれでそれによって、例えば自分がやってなかったとしても、何かしらじゃあ自分がスポーツをやってるけど最近やってないなと思った時に、友達とかやってますよね。その時に、あまたやりたいとか、あ練習大変だけどでもあの上達した時に、あの例えば点を決めた時とか最高なんだよなとかいう時にミラーニューロンがバンって発火するわけですよ。でその時にまたやる気も出るし、でまた、互いに分かり合って一緒に何か取り組むっていうことのきっかけにもなるわけですよね。なのでだいたいその何でもできる、いわゆる何でもできるタイプって友達も多かったりするじゃないですか。それはそういうことだと思うんですよ。まあ多分そうだと思うんですけども、まあ共感しないとね、友達なんかできないですからね。というところで、実はこの今言った、まあ、ミラーニューロンっていうものが起点となって、まあ繰り返しますが、頭の中にですね、運動前野っていうその体の行為とか動作を司る部位があるんですよ。でそこがそこでミラーニューロンがそこにあるんですけどね。でそこで、何か行為をした時に、あるいはその行為をしているところを見た時に脳が発火して、でそれによって共感っていうものが生まれると。でそれは実はその思い込みとか観念的なもので全然なくて、自分がかつてその、まあ、いろんなことをいろんな行為とか、まあ、広げていくと経験っていうことになると思うんですけども、経験したすること、あらゆるものに対してその経験なり理解を及ぶ、が及んでいる、その蓄積があって初めてこの共感という行為があってなされると。つまり、身体、極めて身体的な物理的な行為なんだと、というのがこのミラーニューロンから分かるわけなんですよね。まあ、その特に僕はあの社会人向けのチャンネルの方では、まあ、最近ではグリア細胞の話をちょっとしてるんですが、かなり専門的で、アストロサイトとかミクログリアとか、何それみたいな、そういう話が多かったんですが、まあ、こっちではね、今言ったようなその外形的に、まあ、共感とか、あるいはその友達作りたいけどなかなかうまくいかないなとか、あるいはなかなかその、なんていうかな、喧嘩しちゃって仲良く、また仲良くなりたいんだけどきっかけがないなとか、いろいろ考えていらっしゃると学生も多いと思うんですよ。ていうか、まあ、僕も前から言ってますけど、その学校で一番大事なことは勉強じゃなくて友達を作ることだっていうことは言ってますから、それも一生付き合えるよね、友達を作ることだっていうことはずっと言ってるわけですけど、まあ、その文脈でもこのミラーニューロンはいかに大事かっていうのは分かりますよね。で、そういうわけで、まあ、最後にねちょっと補足しとしておきますと、ディープラーニング、あるいは機械学習 AI っていうのはもう分かりますね。賢い皆さんは AI には体がないわけですよ。つまり動作のしようがないわけです。なので AI は AI というか、まあ機械学習のディープラーニングは現時点では共感する能力って発達させようがないんですよ。そこがこの、まあ、僕は、まあ、データサイエンティストとしても働いているんですが、あまあ全然今のいわゆる AI ってもてはやされている技術なり、まあ実装されビジネスで実装されているものサービスっていうのはもう全然ポンコツだな、非人間的だなと、全然役に立たないなというのを思うところなんですよね。でまあもちろんそのまあこれはビジネス寄りの話ですが、学生の皆さんには最小限に留めておきますけども、その実装を通じてビジネスに乗せるというのは極めて大事なんですよ。それが食い縁になりますし、新たな産業の種になりますから。ただあ今のディープラーニングすごいなとか、ギャンすごいなとか、ゴッホの絵みたいなのかけてすごいなとか、あるいはチャットボットあのなんだろうな、あのバートが出てきて、一気に精度が上がってすごいな、まあ、そういう技術的な、ね、関心を持つというのはいいんですけども、それは到底人間の頭その脳 に,、には遠く及ばない、もう全然あの取るに足らないものだっていうのがまあ分かるかなと。でそれが大事だと思うんですよ。まだまだ全然できることある、まだまだ発展させなきゃいけないことがある、あるいは全然違うところ、例えば
ディープラーニングの場合は、まあ、コンピューターサイエンスの領域でやられているものですよね。で、まあ、もちろん身体性も帯びてないですね。まあ、逆に言うとですよ、逆に言うとロボット、ロボティクスっていうのはその人間らしさっていうものを実装する上で極めて可能性があるっていう言い方もできますよね、今の話です。で、あるいはそのケミカルな反応、科学的な反応っていうものは現状の、まあ、AI にもないですし、そのまあ、例えばアメリカですとね、まあ、よくツイッターなんかで流れてきますよ。ボストンダイナミクス社の非常に優れたロボット、人型もありますし犬型のロボットもありますよね。ああいうものってケミカルな反応って実装されてないわけですよ。まあ当然ですよね、電気とその物理金属とそのもんでしか実装されてませんよ。 でも実際には人体の中では、まあ、タンパク質があり、ケミカルな反応があり、まあ、何その最初の構成単位である細胞があり、まあ、もちろんニューロンがあり、そういうものがあるわけですよね。概念とかロジックだけで実装すれば人間完成するなんてことはもうありえないっていうのはよくわかりますよね。っていうところから皆さん、じゃあ自分だったらどういうふうに勉強していこうか、こっちは可能性があるんじゃないかと、いや こっちの方が面白いんじゃないかと、今はなんか、うん、コンピューターサイエンス最高だぜみたいな、エンジニアかっこいいぜみたいなこと、あるいはその東工大の、ね、倍率が9倍ですげえなとか思っている、まあすごいんですけど、それはそれでねいいんですけど、そればっかり見てるとまあ似たような人間になって全然つまんない思考しかできないし、みんながそう言ってからそう言って、まあ点数は取れて入れたけど、うん、なんか似たような人間がいて、まあ、その中で小さな争いで終わっちゃう。要するに自分が見たい未来っていうものをつかまないまま小さく終わってしまうっていうことはもう平気で起きますから、そういうことだけはやっぱり防いでほしいですよね。ということで、今回はちょっとミラーニューロンの、ね、話、まあ、面白かったでしょっていう思うんですけど、まあ、最初 あのきっかけ、まあ、1話としてお伝えしました。で、まあ、少しずつ小出しにして、まあ、これ社会人向けの方でもそうなんですけども、1冊の方も丁寧に各種を各種、まあ、やっぱり特にサイエンス領域の本ってで、しかも先端なので神経科学って、これからもうどんどん新しいことが分かってくる分野なので密度が高いんですよ。で、目新しいことってなかなか人間消化できないじゃないですか。知ってることだったら、延長だったらば消化するの速度って速いんですけど、なので少しずつ、ましては皆さん学生ですから、っていうかこのチャンネルをご覧になっていただいている皆さんの中心は学生の皆さんですから、なるべく小出しに丁寧にお伝えしていければいいかなというように思っています。今回の映像はマルコ・イアコボーニという UCLA の神経科学の教授、行動科学の教授になります。行動科学も面白いと思いますよ。で、行動科学っていうとやっぱり行動経済学、思想心理学というのにつながってますね、つながっていきますね。これも大事なんですよ。横に連続的につなげていく、まあ僕もそうです。最初は経済学から行きました。で、金融工学行って、で、統計もやりまして、そこから心理学、神経科学っていうふうに今つながってるんですよね。で、僕の中に全部これらつながってます。で、まあこのマルコ・イアコボーニのミラーニューロンの発見という本から、ミラーニューロンってどういうことと、どういうものなのと、で、その実態は何なのということを、共感っていうものから、ご説明差し上げました。